はい、こんばんは。今日は特にこれっていうのはないんだけどね。初めて、カットウォの63のね、3字型を、青いやつ、箱はこれ。あんま開封って自分は意味がないと思ってるから。またいつかな、7月くらいに1字型の青いやつが出るのかな。それを予約してあるですね。これはあったかなかったか、多分ないと思うんだけど。いって49ね。なかなか面白そう。スーハー43で、これは、トミックスのオハフ33ね。結構昔のやつで。これもなんか鉄道娘の系統だと思うけど、昔買って組み立ててなかったというかね。ほうきを股に挟んで魔女っ子バージョンみたいなバスですね。たまにねこういうバス買います。でこれね、なんか面白いね。トミックスの古希5万の冷蔵コンテナっていうのかな、コンテナ付きのやつ、昔のやつ、紙パッケージの、品番が2737番で、今のね2737番を見ると、このツム線っていうのが2737っていう品番に変わっているなんてね、ちょっと面白かった。調べてみて。で、今はトミックスの箱がこれだっけ、あるこの間で並べてみたけどね。あと2つぐらいはどっかしまい込んじゃってあるね。整理がなかなかできてないですね。で、自分の中でまたなんか、薄い峠ブームが再来でもないけど、昔に買ったやつね、本当に1997年の9月をね買ったもんね。でその時のくらいの、レールマガジンかな、レールマガジンですね。こんな感じで薄い峠、そして伝説へ。でこれが去年のやつ、横から終わって、20年経ちましたみたいなやつでね。であとは、レールマガジンね、結構前な、これは1996年の1月の113件のやつと、あと自分の中で64が、何でもそうだけど、64も65も好きだけどね。こんな感じで特集組んであると。一時は毎月買ってたんだけど、お金なくなっちゃって途中で買わないようになっちゃって、今たまに時々買うぐらいで。最近買ったっていうのはね、これ J トレイン。旧型客車結構好き。で、これこの間、よし、この間電気機関車、よいしょ。でこれも結構昔に買ったね、客車列車の特集みたいなやつでね。で、あとあれだね、加藤の9月に出る滝の 43,000 の治療セットか、あれも予約しようと思ったんだけど、なんか静岡ホピショーで模型屋さんがお休みみたいで、まだ連絡取れてなくて。でアマゾンで、加藤の62の前期型とトミックスのね、新しいといってもちょっと前に出てる、9146と9147だったかな、篠ノ井機関区と田畑機関区かな、田畑運転所かな、
うん、その両方をさっきアマゾンで発注してトータルで2万円ぐらいなっちゃったかな。うん、まあそんなわけで、あとはまああれだね、こういう列車新四六ってやつですね。うん、こんなやつもまあ買ってみたりして、まあ N ゲージでね編成組む時の参考にしてる本ですね。うん、そんな感じですね。はい、おやすみなさい。